はい、さい、今回は新型レヴォーグの Apple CarPlay を使ってみたいと思います。では早速やっていきましょう。必要なのはこの、ケーブルですね。これは iPhone や iPad を充電するケーブルです。こちらは USB 電源のところに、差し込んでいただいて、こっちかな、よし、この向きか、差し込んでいただいて、iPhone や iPad に差し込みます。こちらで今 Apple CarPlay 利用確認というのが出てきますので、これをはいを押します。こうすると使える状態になります。もちろん電話をすることやミュージックを聞くこと、マップを押せばこのようにマップ画面が開きますし、メッセージも使うことができます。で、Amazon Music、こちらも押すとこういうふうに使うことができます。こういう風にですね。で、Google マップも使えますね。で、LINE はデータをアクセスする必要がありますっていうのが出てくるので、これははい押せば使うことができます。で、YouTube ミュージックも使用可能です。で、カレンダーを押すと、今日の予定と明日の予定が出てきます。今回も押してしまうと僕の予定表が出てきてしまうので、押さないでおくことにします。で、Siri を使うこともできるんですね。こちらにボタンがありまして、これを長押しすると Siri を使うことができます。今週の天気は、今日の午前から日曜日までの沼市では最初雨が予想され、その後は一時曇りになるでしょう。日中の気温は最初は約22度で19度まで下がるでしょう。夜間の最低気温は16度から19度まででしょう。結構細かく教えてくれます。運転しながらでも簡単に Siri を起動させることができるので、電話をかけることやメッセージを送ることも非常に簡単です。ちなみにマイクは、こちらがマイクになってます。 Apple CarPlay はもちろん Android Auto にも対応しているので、 Android を持っている方でも使用することが可能です。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。